はい、いらっしゃい、いらっしゃい、いらっしゃいませ。2020年10月26日、本日魚を取ってまいりました。明日、2020年10月27日、明日朝から浜の打たせ、浜の打たせにて潔を販売いたします。タグ胸が一緒に乗って取ってきたから、タグ胸潔じゃないんだけど、潔でございます。丸々して、本当に美味しかった。こんなに美味しい潔はタグ胸初めて食べた。本当にうまかったの。ここのポイントはな、大変な網が傷めやすい場所なんだ。このポイントについてな、10分ぐらいガクガクっとな、船が揺れたと思ったら止まっての、やばいった、ポイントに引っかかっちまったと思ったらな、ご覧の通りじゃ、見よこの一撃、どうじゃ。タイが大量、イサギもいっぱい。で、このな、ポイントに住み着いとるタイとイサギだからな、本当にうまいんじゃ。回遊してる魚じゃないんじゃ。もうここのポイントに住み着いとる魚なんだ。これはまた違うんだ、これ。本当にうまいよ、もう。ほんでな、今日はな、エベスさんを連れて行った。もうな、神頼みじゃ。エベスさんをな、一緒に船に乗せて行ってもらったんじゃ。だからもう、エベスさんが取ったみたいなもんじゃ。おめでたいぞ、これ。エベスさんが取ったから、エビスイサギじゃ。エビスダイじゃ。本当にこれはな、ありがたい。ありがたいと思うな。明日浜の打たせ、ぜひ来て、このイサギをお買い求めください。本当に美味しい。今まで食べたイサギで一番うまい自信があります。今までのイメージが変わると思います。本当にこのポイントに住み着いとるイサギっていうのはな、本当にうまいからな、なかなか取りにくいんじゃ。めったに取れんどイサギっていうのはな、リスクが高いわけなんじゃ。網を傷める可能性が高いからな、イサギに関しては本当に難しいぞ。でもこのイサギをな、1000円前後で売るらしいわ。これは本当に破格の値段じゃ。安い。ぜひな、皆さんに食べていただきたいと。本当にうまい。たぶんね、朝刺身にして食べたらな、本当に甘くて美味しかった。びっくりしたな、これがイサギかと思うような味だった。イサギのイメージが変わるぞ。たぶんね、嘘は言わん。このイサギをぜひ食べていただきたい。今までのイサギとは絶対違うと。たぶんねが保証する。わずか10匹足らずしか明日産直にはないと思うけど、このイサギぜひお買い求めくださいませ。じゃあよろしくどうぞ。